おはようございます。モークさん、タイさん、ガンデムさん、おはようございます。ハレリア、今日は9月18日ですね、水曜日。まゆちゃん、おはようございます。今日は涼しいです。今日はですね、とても涼しいです。もう秋となりました。もう 秋空ですし、涼しいですし、すごくいいですが、ルルさん、あ、昨日はありがとうございました。スミソニアンさん、グマちゃん、アブラハムさん、はい、おはようございます。ルルさん、まだイエス様の手の何でしょうかね、ぬくもりを感じてるでしょうか。納豆さん、おはようございます。昨日の夜ですね、ルルさんの夢にイエス様が現れたという放送をしました。ルルさんの右手にですね、イエス様が握ってくださって、そしてその感触がですね、まだ残っているということで、アイポンさん、おはようございます。羨ましいですね。あ、頭から離れません。アメン。ぜひルルさん、そのイエス様がいつもそばにおられて、いつもルルさんの手を握ってらっしゃるということを、ぜひ忘れないでください。そのことはとても大事なことです。そして他のリスナーの方々もぜひ、直接そのような夢を見てないかもしれません。直接ルルさんのような夢を見てないかもしれませんが、でも、そのイエス様は、皆さんの手を握っています。イエス様はいつでも皆さんの手を握ってますから、ぜひ、それを思ってですね、心を強めてください。心を強めてください。マリちゃん、いいですよ、言ってください。太郎さん、おはようございます。そういうわけで、私たちは、イエス様が、私たちを愛し、イエス様が私たちを愛し、そばにいることを信じましょう。イエス様おっしゃいました、私の愛の中にとどまりなさい、私の愛の中にとどまりなさいとイエス様はおっしゃいました。たくあんさん、おはようございます。キュウちゃんは肉魚食べるの？食べますよ。私の、息子はビーガンですが、私は、肉はね、なるべく食べないようにっていうか、気をつけますが、これちょっと乗っからないかな、乗っかりましたね。あ、危ない。これ便利ですね。魚肉は食べますが、やっぱり肉はあまり食べ過ぎない方がいいと思いますね。あ、おはようございます。守っている戒律はありますか？イエス様の教えを守っています。イエス様の教えを守ります。私たちの信仰は、イエス様の教えを守る信仰です。それは、立法主義的に守るというよりも、立法主義的に守るというよりも、その、なんて言ったらいいでしょうかね、イエス様の愛のゆえにと言ったらいいでしょうか。イエス様の愛のゆえに、イエス様の教えを守りたいです。秋の足音が聞こえてきましたね。そうですね、本当にもう秋になりました。これから2ヶ月ぐらいはいい気候だと思います。ですから、外配信日和ですね。外配信日和です。はい、それではですね、
何から始めたらいいでしょうかね。今日のタイトルいきましょうか。タイさん、父が私を愛されたように私もあなた方を愛しました。私の愛の中にとどまりなさい。アメン。私の愛の中にとどまりなさいというのはどういうことでしょうか。それは、私もあなた方を愛しましたということですね。どうやって愛したんですか。まず十字架なんですね。十字架はですね、私たちを愛しているということです。イエス・キリストを信じるというのは、十字架を通して、イエス様に愛されるということです。イエス様の愛が流れてくる、イエス様に愛される、神と和解する。私たちは神から遠く離れてましたけど、十字架によって神と和解し、初めて神に愛されるようになります。それが信仰です。それが信仰です。そして大事なのはその愛の中にとどまるということです。愛され続けるということです、ね、ルルさんがイエス様の手がですね、手を握られているということは、愛されていることを忘れてはいけない、愛され続けるということですね。人間の愛とは違うんですね。神の愛というのは人間の愛とは違います。多くの人は人間の愛を求めますが、がっかりします。なぜかというと、人間の愛は神の愛とは違います。人間の愛は結局自己愛です。自己愛というのは結局は、本当の愛じゃないので、一時的な愛で、何かがあったら愛されなくなる、愛されなくなるということですね。そういうわけで、ぜひ皆さん、すべての人は神の愛で、人間の愛じゃないですよ、人間の愛ではありません。神の愛で愛される必要があります。で、今日のタイトルは神の、愛を追い求めなさいということです。愛を追い求めなさい、これはですね、人間の愛ではないんです。人間の愛ではなくて神の愛を追い求めなさいということです。どういうことでしょうか。これは第一コリント14章1章なんですけれども、その前の第一コリント13章が愛の章ということです。愛について書かれた章です。どう書いてあるかというと、愛は寛容であり、親切であり、柔和であり、とあります。愛は寛容、親切、柔和、人の悪を思わずとあります。真理を愛し、不正を憎む、皆さん、まさにですね、私たちは、人を許したり、裁かない、柔和になる、それはですね、まさに愛の、愛なんですね。柔和が愛、寛容が愛。そして私たちは、自分のしてほしいことを他の人にします。それも愛なんです。つまり私たちは愛を学んでいます。神の愛ですよ。人間の愛は違うんです。人間の愛は、自己愛ですから、自分が愛される、自分が、ね、自分を自分で愛している、それが人間の愛ですね。牧師さんは人間を愛していないのですか。神の愛ですね。神の愛で愛そうとすることです。人間の愛は見返りを求めますが、神の愛は見返りを求めません。お金持ちが絶対に天国行けないのはなぜですか。問題は貧富ではなく心だと思うんです。絶対に行けないとは書いてありませんね。絶対に行けないとは書いてありませんが、その難しいと書いてありますね。ラクダが針の穴を通るほど難しい、まあ、それは実際の針の穴ではないんですが、縄文エルサレムの
城壁にある小さな門のことを針の穴と言いますが、ですからラクダはそこを通れなくはないけど大変だということですね。なぜお金持ちが天国に入りにくいかというと、お金に縛られているからですね。お金が偶像だからです。人間が神の愛を表現することなんかできるんですか？聖書では表現してますね。聖書では、その神の愛を追い求めなさい、それは、言い換えればですね、そのより親切になんなさい、より寛容になんなさい、より柔和になんなさい、より誠実になりなさい、より、正しいことを愛しなさい、より、その人の悪を思わず、そして、礼儀正しくしなさい、愛を追い求めるっていうのは、第一コリント13章からするとそういうことだと思うんです。たくあんさん、聖書ではですね、神様が与える、神様が健康も与えるし、愛も与えるし、お金も与えます。神様を無視して、神が与えるものを、神を無視して求めてはいけないということですね。神様が与えるということをまず理解しなければありません。自分の力で得ようとするということは、結局それは神を無視していることになります。タイさん、神は寛容であり、愛は寛容であり、愛は親切です。また人を妬みません。愛は自慢せず、高慢になりません。皆さん、妬むということも、愛じゃないんだそうです。人が、うまくいってる、人が成功してる、私たちは往々にしてですね、妬みますけど、それは愛ではないそうです。愛というのは妬まない。それから自慢しない。結局自慢というのは自分をこう評価してほしいからでしょう。高ぶること、これは愛じゃない。高ぶることは愛じゃない。高ぶることは結局それは愛の反対だということですね。へりくだって謙遜になること、それが愛です。ゆうやさん、神様がいるのになぜ戦争が起きるの、なんでキリスト人のアメリカは人を殺しまくるの。アメリカでもです、クリスチャンは少ないんですね。アメリカはクリスチャンが多いように感じますけど、やはり少数派ですね。少数派。どういう時に神の愛を感じますか。いい質問ですね。いい質問です。神の愛を感じるのは、大きく分けて2つあります。神との関係で愛を感じます。祈りが叶えられたら愛を感じます。油注ぎが来たら愛を感じます。何か、御言葉を学んでいるときにですね、何か真理を悟ったときに愛を感じます。それが一番だと思います。私たちは神様との関係、イエス様との関係で愛を感じる必要があります。そして私たちは、祈っているときに、イエス様がそばにいて愛されていることを信じましょう。それからですね、2番目はイエス様が私が愛したように愛し合いなさいと言いました。それは兄弟を通して愛し合う、兄弟と愛し合う、クリスチャンの、クリスチャンのその何て言うんでしょうかね、クリスチャンの愛というのは神の愛で愛し合う関係ですから、兄弟姉妹が愛し合うときに愛を感じます。そしてイエス様は、愛し合いなさいとおっしゃったということは、もっともっと私たちは
兄弟姉妹愛し合う必要があるということです。もし愛を感じなければそれは兄弟姉妹と愛し合ってないとも言えるかもしれません。未信者の人が愛を感じないのはクリスチャンの愛を受けていないからですね。私たちクリスチャンは兄弟姉妹と愛し合うことによっていつも神の愛の中にとどまることができます。礼儀に反することをせず、自分の利益を求めず、怒らず、人の人悪を思わず、不正を喜ばず、真理を喜びます。礼儀正しさも愛。世の中の礼儀はですね、まあ偽善ですね。偽善、本当の愛じゃありません。しかし私たちは神の愛で礼儀正しくすることができます。礼儀正しいというのはそれはですね、愛なんです。それから自分の利益を求めず、ね、よくありますよね。自分が得することを、ね、自分が優先、自分が得する、まあ、これも愛じゃない、ね、これも愛じゃない。それから怒らず、怒るということは愛じゃない、ね、怒るというのは愛じゃない、怒ってはいけないと言ってもいいぐらいですね。私たちは怒らないようにしなければなりません。怒るということは誰でも怒られたくないですからね。皆さん、誰かが怒ってきたら嫌ですからね。ということは自分も怒らないということです。怒らないことは愛なんだということですね。それから人のした悪を思わず、何かですね、私たちが何か悪いことをしちゃった、失敗しちゃった、すぐに責められたり裁かれたり嫌われたりしたら嫌ですからね。私たちも、悪い人に対してね、責めたり裁いたり、嫌悪感を示すことはダメなんです。人が失敗しても悪いことをしても変わらない愛だから、イエス様は敵を愛せよとおっしゃいました。敵を愛せよ。普通はですね、敵は憎むでしょ、敵を嫌うでしょ、それは愛じゃないんだよということです。それはとても大事。それはまさに神の愛はそうなんだよ。人間の愛はね、人間の愛はすぐに嫌ったり憎んだり怒ったりするのが人間の愛です。つまり、本当の愛じゃないということですね。でも、相手が自分のことを憎んでも私たちは愛する。相手が自分のことを何て言うか敵意があっても愛する。ああ、難しいです。難しいけど、これが神の愛です。そしてその神の愛を追い求めなさい。私たちは神の愛の訓練をします。どういうことが愛なんだ。ですから皆さん、韓国を憎むことが愛ですか？韓国を愛することが愛ですか？一目瞭然ですね。私たちは韓国を愛するのはまさに神の愛なんだよ。韓国を憎むことはそれは愛がないんだよ。ですから私たちは、悪い人を愛し隣国を愛します。ゆうやさん、自分の愛する人がレイプされてナイフでズタズタにされても愛することができますか？イエス様はそれを要求しています。イエス様はそれを要求しています。できるかできないか分かりませんが、私たちはそういう時でも愛することを考えます。敵に塩を送るのは愛ですか？愛ですね。聖書に、ヒトさん、聖書にそれがあるんですよ。ですね、敵が飢えたら食べ物を与えなさいと、あれはね、ローマ12章だったかな。ローマ12章の最後の方に書いてあります。敵が飢えたら食べ物を与えなさいとあります。彦さん、それは違います。ね、それは違います。はい、これ国さん、おはようございます。
トントンさん、今牧師が配信中にリスナーに飛び蹴りされてフレームアウトしても笑顔でいられますか？はい、笑顔でいたいと思います。そのようなことは似たようなことはあったと思います。第3、謙遜と柔和の限りを尽くし、寛容を示し、愛をもって互いに忍び合い。そうですね、まさに愛というのは謙遜と柔和の限りを尽くすこと、謙遜と柔和の限りを尽くすこと、それがまあ愛と言えるでしょう。似たようなことはありますよ。ゆえさん、イスラム教もキリスト教も仏教も突き詰めると同じことを伝えている。いえ、全然違いますね。私たちはイエス・キリストを伝えています、ね、イエス・キリストを伝えなければ人の救いがないのです。罪が許されるためにはイエス・キリスト以外には許されません。イスラム教にも仏教にも、救いはありません。許しがありません。罪の許しはないのです。十字架以外に罪の許しがありません。突き詰めて同じではないのです、ね、全然違います。太郎さん、全く違いますね。全くどの宗教も同じではありません。それは、その救いが一つだということをまず理解してません。それによって戦争が起こる、もうそれも違いますね。イエス様しか救いがないということで戦争が起きるのではありません。戦争は敵意、悪意から起きるのです、ね、宗教じゃなくても戦争は起きます。宗教じゃなくても喧嘩はあります。その争いの原因は敵意、悪意です。まさにその敵意、悪意を取ってくれるのが十字架です。敵意、悪意を取ってくれるのが十字架です。イエス様しか救いがないということで戦争が起きるのではありません。イエス様しか救いがないという、ことによって、むしろかえって、戦争や争いがなくなるんです。イエス・キリストを信じて初めて人を許し敵を愛しなさい。だって考えてください、太郎さんね、敵を愛しなさいと言ってる教えを、学んだ方が、ね、敵とうまくいくと思いませんか？復讐したり憎んだりする方が喧嘩や戦争が起きると思いませんか？ぜひ、よく考えてくださいね。イエス様を信じる方が寛容になり、柔和になり、親切になった方が争いが減ると思いませんか？ぜひ、考えてください、ね、イエス様の神の愛を持った方が、ね、神の愛を持った方が当然世の中はうまくいくのです。太郎さん、敵もそう思ってますか？敵はそう思ってませんよ。クリスチャンしかできませんからね。クリスチャンしか敵を愛することできませんから。しかし、お互いに敵があるから争いがありますけど、私たちの方が敵を捨てれば争いがなくなってくるんです。太郎さん、じゃあやられちゃいますよね。私たちは、その右を打たれたら左方を向けます、ね、私たちは、その仕返しをしません、ね、仕返しをしません、ね、ゆうやさん、私たちの敵は悪魔だと信じます。
私たちの敵は悪魔です。人間ではないんです。太郎さん、死んでもいいんですか？神様が決めます。私たちは自分で自分の命を守ろうとするのではなく、父なる神に委ねます。マナさん、おはようございます。私たちはスズメが死ぬのも、スズメが、地に落ちるのも、父の許可がなければ、死なない、地に落ちないと信じます。イエス様の教えですね。おはようございます。涼しいですね。太郎さん、敵を殺して、敵を愛して殺されちゃうのも仕方ない、私たちは、その敵を憎むのではなく、敵を愛する方が、安全だと思いますね。憎しみ合う方が危ない、憎しみ合う方が殺されると私は思います。悪魔は自分の外側にありますか？自分の中に入ることもありますよ。悪魔を持った人たくさんいますからね。悪魔を持つから、いろんな悪いことをするんですね。ですから悪魔を追い出さなければなりません。それは聖霊様の働きです。イエス・キリストを信じると、聖霊が悪魔を追い出し、私たちの心の中から悪魔を追い出してくれます。悪魔がいるから喧嘩するんです。悪魔がいるから憎むんです。悪魔がいるから残虐なことを言ったりしたりするんです。ヒットさん、キリスト教の戒律を守るためなら死をも恐れてはいけませんか？そうですね、私たちは死を恐れません。イエス様おっしゃいました。その肉体を殺しても魂を殺せない人間を恐れてはいけない。むしろ、体も魂も滅ぼす神を恐れなさいとおっしゃいました。私たちの魂は、人間には殺せないんです。神様にしか殺せません。ですから私たちは人間を恐れないで神を恐れなさいとイエス様がおっしゃいました。はい、それでは、間抜きをしましょう。間抜きをしましょう。今日、イエス様を信じて、柔和になった、寛容になった、イエス様を信じて、怒らなくなってきた、イエス様を信じて本当に自分は自己愛だったけど神の愛を学ぶようになった、神の愛で人を愛せるようになってきた証、スタート。太郎さん、それはですね、キリスト教の歴史はそういう証がたくさんあります。自分に対して、ひどいことをしてきた人たちを許すという証が、キリスト教にはたくさんあります。ごまちゃん、時に難しいですが、敵を理解してあげるようにしてます。アメン、アメン。
太郎さん、どうも絵空ごとにしか思えません。コービーさん、愛を追い求めるというのはどういうことですか。まあ、具体的に言えば、できるだけ寛容になる、柔和になる、親切になる、礼儀正しくなる、誠実になる、できる限り自分の利益ではなく人の利益を考える、傲慢にならない、傲慢にならない、自慢しない、自慢しない、そういうことを、追い求める、それが愛を追い求めるということですね。愛を追い求める、それはそういうことなんですね。ヒットさん、殴られたら殴り返す本能的に怒った時はどうしましょう。悔い改めるんですね。悔い改めて、自制します。自制。はい、他に証はないでしょうか。証はないでしょうか。彦さん、正当防衛は許されますか。正当防衛ね、まあ少なくともですね、その憎しみ、敵意とか悪意を持ってはいけないということですね。つまり右頬を打たれたら左頬を向けなさい。それは敵を憎んでない、敵を愛しているということのことではないでしょうか。悪い人に手向かってはいけない、それは相手を愛するということに尽きると思います。過去に大々的な世界侵略をし、人間を大量に殺してきた西洋のキリスト教文化圏の人々ですが、これはどう考えればいいですか。確かにキリスト教文化圏かもしれません。しかしだからといってキリスト教の教えで世界が、国々が動いたわけではありません。クリスチャンはいつでも少数派で、その西洋が侵略した、植民地を作った、これはまさにそのクリスチャンの、クリスチャンのそのリーダーたちに、政治家によってしたということではなく、あくまでも信仰のない人たちが欲や金儲けのためにそういう悲劇があったと思います。しかしクリスチャンもその中にいろいろ組み込まれて、その神の愛が歴史の中にたくさん散りばめられていると信じます。日本の被爆もですね、同じです。クリスチャンの発想で、原子爆弾が日本に落ちたのではないと思います。むしろ クリスチャンじゃない人たちの発想だと思います。はい、それではファイナルメッセージいきましょうね。ファイナルメッセージ、クリスチャンも体をサタンに乗っ取られることありますか。ありますよ。あります。気をつけないとね。クリスチャンは戦争に行ってはいけませんか。私は行かない方がいいと思いますね。なぜかというと、戦争に行ってですね、
上司に打てと言ったら、打たなければなりません。つまり、人殺しをしなければいけないわけです。私たちはもしそのね、敵かもしれませんが、もしその人がクリスチャンだったらどうしますか。この自分が打った人がですね、まあ、クリスチャンじゃないとしてもね、クリスチャンじゃない人としてでも人間を打ちたくありません、ね、人間を殺したくありません。だから戦争に行かない方がいいと思います。はい、私たちは多くの人はお金を求め、欲を求めています。多くの人は自己愛です。自己愛で自分の利益を求め、自分の益を考えます。しかし私たちは神の愛を求めましょう。神の愛を求めるということは、神様に従うことであり、神様を優先するということです。自分を優先するか、イエス様を優先するか、自分を優先するか、イエス様を優先するか。多くの人は自分を優先しています。しかし私たちはイエス様を優先します。だから神の愛を求めます。神の愛を求めるということはイエス様を優先するということですね。私たちの人生は、イエス様一番、イエス様一番、神の愛一番、神の愛を追い求めましょう。神の愛を追い求めましょう。それは結果的には人の益になり、社会が平和になり、神の国が作られ、神の栄光が表されます。私たちは以前は悪いことをしていましたけど、これからは神の愛で歩みましょう。神の愛の中に歩みましょう。今日の放送を聞いて、あ、そうだった、今まで、自己愛を求めていた、自分のために生きてきた、人のことなんてどうでもよかった、しかし今悔い改めて神の愛を追い求めよう。欲やお金ではなく、皆さん、お金を求めるっていうのは大体自分のためですからね。お金を求めるっていうのは大体欲を求めるからお金を求めるのです。しかし神の愛を求めて、神の愛を求めて、正しい生き方をしたい、正しい生き方をしたいという人、アメンと言ってください。お金がないと生きていけないというのはサタンの嘘です。神様が与えてくれるんです。神様がお金を与えてくれます。神の愛を追い求めていきたい。本当に一番大事なものを追い求めていきたい人、アメン。アメン。あ、タイさん、ありがとうございます。あなたの敵が飢えたら彼に食べさせなさい、乾いたら飲ましなさい。アメン。キューちゃんは毎日良いことばかり言ってるのに、なんでアンチばかりなの。それはこの世がね、悪魔が支配してるからです。蚊がいますね。モーカさん、イエス様の愛を学び、敵を許し愛するように努力するようになりました。イエス様に出会わなければできませんでした。肉ではなく霊的になれました。
はい、それではお祈りしましょう。天の父様、感謝します。私たちは以前は、自分中心に、自分の欲を求めてました。自分の利益を求めてました。しかし私たちはそれを悔い改め、そうではなく人の利益、神の栄光、私たちは神の愛を求めるようになりました。それは、寛容になり、柔和になり、親切になり、自慢しないで、自分の利益を図らず人の利益を図るようになりました。イエス様の教えこそ、イエス様の教えこそ、神の愛を求める教えです。これからは神の愛を求めて歩みます。今アーメンと言った方々が、もう自己愛を求める生き方ではなく、欲を求める生き方ではなく、お金を求める生き方ではなく、神の愛を求める生き方、神の愛を求める生き方を始めることができますように、彼らを導いてください。彼らを導いて神の愛を与えてください。あなたの愛が注がれますように、愛を感じますように。イエス様から愛を感じ、また兄弟姉妹から愛を感じますように。イエス様の愛の中にとどまりますように。神の愛を求めて、隣人を自分のように愛するならば、イエス様の愛の中にとどまることができます。イエス様の愛にとどまることができますように導いてください。イエス様の御名によってお祈りします。アーメン、アーメン、アーメン、アーメン。はい、ありがとうございました。それではまた夜7時にお会いしましょうね。神の愛を求めてください。今日は特別に、今日は特別に寛容になろう、柔和になろう、親切になろう。神の愛を求める一日としてください。熱心に、熱心に神の愛を求めてください。それでは7時にシャローン、シャローン。ありがとうございました。シャローン、シャローン。